ずお買いをお願いいたします。シュートを取ったあの瞬間の気持ちではいかがでしたか？非常にほっとしました。はい、そういう気持ちです。はい、今シーズンはこれが15試合目の登板で防御率も1点台、非常に、いい活躍を見せていらっしゃると思うんですが、好調の要因というのはどのあたりにあると考えていますか？首脳陣の方々からも、僕の持ち味を、活かせるような、アドバイスであったり、ご指導いただいているので、僕自身も、マウンドで、迷うことなく、自分のすべきことが全うできているので、そういったところが、今のところ、投げられている要因かなと感じています。そしてこれが今シーズンの2勝目ということにもなりました。前回は東京ドームで母の日にお母様にボールをプレゼントするというふうにおっしゃってましたけど、今日のミニボールはどうしますか？そうですね、2勝目のボールに関しては全く考えていなかったので、もう少し考えたいと思います。わかりました。それからチームはですね、火曜日からまた交流戦神宮で日本ハムを相手に戦っていくことになります。チームを代表して交流戦に向けてお願いいたします。今非常にいい流れで、交流戦前、終えることができましたので、チーム一丸となって交流戦またここから弾みをつけていければなというふうに、その力で戻れればなというふうに思います。